おはようございます。今日はキャンピングカーにテレビをつけた動画です。取り付けのために木材で台を作成しました。どうぞご覧ください。キャンピングカーにはすでにテレビを取り付けているのですが、リサイクルショップで中古のテレビを購入しました。16型液晶テレビです。電源は直流 12V で AC アダプターがついていました。リサイクルショップで持ってみたらとても軽かったので衝動買いしてしまいました。価格は税抜き1900円でした。ホームセンターで室内アンテナを買ってきてつなげてみたのですが、うちの駐車場では映りませんでした。で、以前キャンピングカーに取り付けようかと思って買ったけど取り付け断念したアンテナを出してきました。アンテナをテレビにつなぎ天井に縛り付けてみました。映ってます。アンテナです。問題なさそうなのでテレビを取り付けます。 L 型の金具でテレビを取り付けてみました。今まで使ってたテレビは地デジ対応ではなくワンセグで見ていたので画質があまり良くありませんでした。ですので取り外しました。中古で買ってきたテレビはアンテナをつなぎ映ったには映ったのですが、うちの駐車場では全局入りません。で、ブースターを買ってきました。テレビ接続ケーブルも買ってきてブースターをテレビとアンテナにつなぐと全局入りました。L 型の金具で取り付けた液晶テレビですが、しっかり取り付け直そうと思います。L 型の金具は取り外します。液晶テレビを今までは2箇所のボルトで留めていましたが、これからは4箇所で止めたいと思います。金属製のステーを作ってもいいのですが、今回は簡単に余ってた木材で作成します。余ってた木材に液晶テレビのネジ穴に合わせ印をつけます。木材につけた印に穴を開けます。垂直に開けないと位置がずれるのでドリルスタンドを使用しました。板に開けた穴が液晶テレビに合ってるか合わせてみます。
ちょうどいい長さのネジが2本しかなかったので買っておきます。穴の位置は問題なさそうです。液晶テレビの上にはスイッチがあるので、スイッチを押せる隙間を上げておきます。板を丸ノコで切っていきます。角度を10度ほど下に向けようと思います。設計図なしに切っておりますので時間がかかっております。補強のための板も2枚作成します。木材の角を削ります。見えなくなるところなので特に意味はありません。ルーターで角に R をつけます。ルーターを使いたかっただけです。長いので省略します。組み立てる前に下穴を開けておきます。貫通してなかったので修正してます。長いので省略します。サンダーで表面をきれいに磨きます。アルミを削ったサンドペーパーをそのまま使ったら黒くなってしまいました。長いので省略します。取り付けると液晶テレビの裏側になるのでほとんど見えませんが、ウッドオイルが少し残っているので使い切ります。塗っていきます。長いので省略します。組み立てていきます。下穴切りセットです。いつでも作り直せるように接着剤は使っていません。長いので省略します。取り付け用の台が完成しました。できた木の台を液晶テレビに取り付けます。ホームセンターでネジを買ってきました。で、キャンピングカーの棚に取り付けました。がギリギリの位置を狙いすぎたのでカーテンが開けにくくなりました。取り付けた上の棚は
そのうち作り直す予定なので、その時に位置を直します。多分、今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。